本厚木駅前ご利用の皆さん、ご出勤の皆さん、ご通学の皆さん、おはようございます。日本共産党厚木市議員団栗山佳代子議員、そして私、藤丸千佳子です。恒例の月曜日朝の駅でのご挨拶をさせていただいています。一昨日まで厚木市議選行われています。この本厚木駅前、北口も南口も多くの候補者で朝からずっと本当にワンワンした感じでやっています。私ども日本共産党厚木市議員団はこれからも通常の宣伝活動を始めさせていただきます。選挙があろうとなかろうと皆さんに厚木市政の問題、国政の問題をお話をさせていただき、そして皆さんからいろいろなご意見、ご要望を伺う、そういうことをこれからも続けてまいります。皆さん、この選挙の中で私は議会とは何をするところか、議員は何をすべきか、このことを皆さんに訴えさせていただきます。皆さん、自治体の仕事、それは住民の福祉を増進をすることです。皆さんの納めた税金はそのためにこそ使われるべきです。厚木市は財政的に豊かで、国の交付金をもらわなくても財政運営ができる交付団体です。そして厚木市の貯金、財政調整資金は27年度3月末で28億円もありました。皆さん、このお金を市民の暮らしと福祉のために使わせようではありませんか。厚木市議会議員として皆さんの声をしっかりと市政に届けていく、そのためにこれからも私ども日本共産党厚木市議員団栗山佳代子議員、そして私藤丸千佳子、全力を挙げて頑張ってまいります。どうぞ引き続きの大きなお力添え、日本共産党厚木市議員団にお寄せください。日本共産党厚木市議員団ではこの間皆さんに公約をお伝えをしてまいりました。今、国民健康保険料が大変高い。厚木市では4年連続で国民健康保険料を引き上げました。4年間で1家庭で平均をすると1万3000円を超える金額でした。これは平均ですから、所得の多いもっともっとたくさんになります。新年度では所得200万円の3人家族で31万円もの国民健康保険料が徴収をされるということになっています。6月中旬に皆さんのお宅に国保料の通知が行って、こんなに高くなった、びっくりした方も本当に多いのではないでしょうか。そして介護保険料も引き上げられました。介護保険料は3年に1回の改定です。今年度から新しい介護保険料になります。前回と比べて23% のアップ、平均で59,400円です。皆さん、こんなたくさんの負担が大変だ、多くの人たちがその声を上げています。ありがとうございます。おはようございます。どうぞ皆さん、私どもと一緒に暮らしの負担を減らし、そのために力を合わせていこうではありませんか。日本共産党では高すぎる国民健康保険料、そして介護保険料の引き下げ、介護施設、特養ホームなどの増設を求めてまいります。さらに今回の厚木の市議会議員選挙で日本共産党厚木市議員団では
の医療費の無料、これを提案をいたしました。東京都の日の出町では後期高齢者医療制度が始まったこの後に75歳以上の医療費の無料化を始めました。私はこの問題、6月議会で取り上げました。市は財政的には大きな負担になる。しかし高齢者の診療機会が増え、そして病気の早期発見、早期治療につながると言っています。皆さんの納めた税金をどう使う、暮らしや福祉、健康のために使う、それは本当に自治体のやるべき仕事です。私ども日本共産党厚木市議員団はそのように暮らしと福祉、そして医療、充実をさせるためにこれからも力を尽くしてまいります。どうぞ昨日行われます厚木の市議会議員選挙で私ども日本共産党厚木市議員団栗山佳代子議員、そして私杉丸久子、引き続き議会で働かせていただくことになりました。皆さんの大きなご支援に心より感謝を申し上げるとともに、これからも全力で頑張っていくことをお約束を申し上げます。ご通行中の皆さん、おはようございます。日本共産党厚木市議員団栗山佳代子議員、私杉丸久子です。皆さん、安倍内閣の暴走政治、日本を戦争しない国から戦争する国へと180度変えてしまう、その論議が進んでいます。しかし国会での審議、これをすればするほどその危険性が増しています。自衛隊が後方支援としていく。しかしそれはまさに戦争に加わる。兵站活動では攻撃対象にもなるという大変危険な状態です。多くの憲法学者がこの法律は憲法違反であると指摘をしています。憲法違反の法律案なら取り下げるべきだ、この声も自民党の元幹部、河野洋平氏や山崎拓、野中博文氏などからも出ています。現職の自民党国会議員でさえもこの法案に反対の声を上げています。皆さん、問題が山積、しかもその解決もしっかりできていない戦争法案、拙速に衆議院で採決をし、そして参議院に持っていくことはおかしいのではありませんか。民主主義の府としての国会です。しっかり論議をする、そして悪いものは悪い、おかしいところは直す、そのことが求められているのではないでしょうか。国会周辺では連日若い人たち、あるいは子供を持っている方々、反対の集会が行われています。日本共産党も皆さんと一緒に戦争法案のこのために力を尽くしてまいります。大安駅前ご利用の皆さん、ご出勤の皆さん、ご通学の皆さん、おはようございます。日本共産党厚木市議員団栗山佳代子議員、私杉丸久子です。7月5日告示、12日投票で厚木の市議会議員選挙が行われました。その間、駅頭での宣伝、これはできませんでしたけれども、また日常通り、今まで通り駅での宣伝を始めさせていただきます。日本共産党議員団では月曜日の朝
そして金曜日の夕方は本厚木駅前で、水曜日の朝は愛好石田駅でお話をさせていただいています。特にこの本厚木駅前での宣伝活動、もう40年近くなります。愛好石田駅でも10年になろうとしています。どうぞ皆さん、私ども日本共産党厚木市議員団、皆さんと一緒に暮らしと平和を守る厚木市を作るために全力を挙げて頑張ってまいります。引き続きの大きなお力添え、心よりお願いを申し上げます。